おはようございます。おはようございます。今日はジョブトラに参加するということで、はい、意気込みいかがですか？初めての就活イベントなのでめっちゃ緊張してます。なんでジョブトラに今回参加しようと思ったの？今は全然志望する業界も企業も決まってないので、とりあえずいろんな企業さんと出会いたいなって思って参加しました。ちなみに今回のワークを通してビジネススキルとか、はい、その交渉力みたいなところでなんかランキングがつくらしいんですよね。はい、どうですか？多分最下位です。そんなことない。でも頑張ります。いってらっしゃい。行ってきます。いいね、なんか運動会みたいだね。こんな感じですかね。いいと思います。僕2回目なんで。本当ですか？はい、聞いてください。心強い。すごい。改めまして、おはようございます。サマーインターンシップ参加しましたっていう学生さんどれだけいらっしゃいますか？3分の2ぐらいなのかな。ありがとうございます。よろしくお願いします。僕らはですね、このジョブトライアウト常連企業でございまして、毎年ですね、入社者の半数近くがこのジョブトライアウトで出会った学生さんに入社してもらってるんです。なんかどの道のプロを目指したいですか？一つおすすめの道を紹介させてください。それはですね、 AI じゃ解決できない問題を解決する職業です。うちの会社はですね、このぶっちぎりのマーケティング力があるからなんですね。きーちゃん今何してるの？今から今プレゼンしてもらった企業さんの順位をつけていきます。その評価をこんな感じでつけていきます。時代は 2100X。車はサロン、完全な人工知能 AI が開発され、年に1回の宇宙旅行が当たり前になった時代です。ゲームの設定です。皆さんは Android を開発してます。勝利条件です。最も多くの資金を持っていたチームが最終的に優勝です。それではいきます。5分間のルールの理解どうぞ。部品作ります。作ったらこれとこれとこれで生存する。で販売。それではいきます。入社するぞ。はい、スタートしてください。他のチームお金を払ってもいいし、それで交換でもいいとか、そう、これを交換してもいい。そうね、多分来てくれるから、俺がそれをいろいろ育ててくれるから、とりあえず営業かけます。わかった、私行ってくるわ。とりあえず OK、 よろしく。いろいろやった。行きにくいなって。すいません、ちょっといいですか？こんにちは。レッドコード欲しいんですけど。今行ってくるんで、もうちょっと待ってもらえれば。本当ですか？じゃあまた来ます。お願いします。また後でって言われた。だからとりあえずくれよ。 OK、 よかった。ないな、ない。すみません、ごめんなさい。ブルーフレームって持ってたりしますか？ブルーフレーム持ってたりします。すみません、ちょっといいですか？イエローフレームとブルーフレームを交換していただきたいんですけど。あ、ブルーフレームあげます。はい、いいですか？はい、ありがとうございます。具体的な発言をしているのかっていうのももちろん大事なんですけど、その発言に対してこう周りのリアクションがどうなのかっていうのと、じゃあ他の人が主体的に意見を出した時にリーダーみたいな人としてどういう受け答えするのかなっていうのも含めて重要かなと思っていて、アンドロイド今やっぱ必要なんで、この時代まだまだ人が楽になります。ありがとうございます。平和のために。はい、ありがとうございます。ここは大丈夫だと思う。うん、こっちで、確かにそうだね、きついからこっちで置いとくやん。うん、なんならさ、これって販売できるのかな、このコアって。400だからちょっとだけ足りない。やめよう。あー、うん、じゃあお金がいる。投資、融資。融資いる。なんでリスクを取って融資するんですか？い
でも一発逆転で1位を狙うにはやるしかないですね。もらいました。短歌を下げます。じゃあこっちも短歌下げます。はい、どうぞ。それでは最終のね、合計まできちんと出していただきたいと思いますんで、ご協力の方ねお願いしたいと思います。みーちゃん、はい、売上は結構上がりましたか？いや、あんまりだと思います。投資証明書、もしくはね、銀行200と600なくなるか、800なくなるか、やばいよね。もうほぼない、うん、うわ、確かにかけるとこ鬼間違えたかな。間違えたね。はい、それではですね、今回の結果をね、今から発表していきたいと思います。優勝チームは L チーム、こちらのチームになります。おめでとうございます。仕事が全部終わってしまう。どうして不動産業界を選んだのかと、その中でもどうしてオープンハウスさんを選んだのか決めてみたいなのが知りたいです。ひーちゃん、次は今から特別選抜面談カードをいただいたので、面談に行ってこようと思います。よかったね。はい、行ってきます。はい、よろしくお願いします。じゃあ、ひーちゃんの資格から進めてパスでご案内したいと思っているので、はい、ぜひ遊びに来てください。ぶっちゃけ話聞いてみてどうだった？めちゃくちゃ興味を持ってしまいました。本当に？はい。どんな話したの？なんか私のその言動を見てくださって、それがそのマーケティングとかに合ってるよみたいな話をしていただいて。よかったね。はい、理事選考受けてみようと思います。率直な感想を聞きたいです。楽しかった。難しかったけど、でもみんなで協力し て、楽しめました。参加者の中に2回目参加の人とか全然いるので、なんか問題ないってところと、割と1回目の人でも参加しやすいようなして雰囲気作りしてくれてるんで、すごくなんか参加しやすいかなと。対面のイベントとかも少ないと思うから、貴重だと思うから、こういう場、楽しいから絶対参加した方がいいと思います。楽しかった。なんか準備しとけばよかったなって思うこととかありますか？特にないんだね。もうしてないし。やる気？やる気。行動しようっていう気持ち。楽しむ気持ち。お疲れ様です。お疲れ様です。じゃあ行きます。はい、チーズ。ということで、お疲れ様でした。お疲れ様でした。では、はい、気になる結果発表をお願いします。はい、ダラン。68人中19位、はい、いいよね。よかったね。思ってたより良くてめっちゃ嬉しいです。これもいただきました。これは何だ？もうちょっと難しいやつのもらいました。ちなみに中身はどういうのが書いてあるの？協働力、交渉力、論理的思考力、行動力っていうジャンルっていう項目でそれぞれ評価してもらって、私は協働力が一番高い点数をいただきました。自分の強みとかを客観的に評価していただいたので、めっちゃ新しい発見で良かったなって思います。ジョブトラ参加してよかった？めっちゃ良かったです。なんかもうまずめっちゃ楽しいんですよ。こういうビジネスゲームとかも実際にビジネスをやってみるっていう経験がなかったので、それを初めてできたのもめっちゃ勉強になりましたし、何よりその知らなかった企業さんに出会えたのがめっちゃ大きいなって思ってて、もう全部の企業さんがもう魅力的に見えてめっちゃいいなって思いました。今日出会った企業さんの本選考も始まると思うので、はい、引き続き楽しんでください。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。こんにちは。ジョブトラさん、ありがとうございました。実は今日一番お伝えしたいのはこの図なんですよ。その点でちょっといいなって思いました。